いやー、え、死んだ？マリオこんにちは、金色玉三郎です。今日はペーパーマリオ RPG やっていきたいと思います。でですね、今ね、ちょっと深夜の2時なんですよね。で、寝起きなんですよ。なので、ちょっと声を控えめかつ、頭がぼーっとしてるんですが、動画をね、撮っていきたいと思います。っていうのもね、7月15日の朝、これ多分7月15日に動画出てると思うんですけど、夜にね。7月15日の朝4時からと9時からでね、サッカーのね、4年に一度のヨーロッパの大会と、アメリカ大陸の大会、がそれぞれあってですね、それを見るために、は起きてようと思ってるんですよね。なので、先にちょっと睡眠したんですよ。仮眠というかね、2時間ぐらい寝て、4時からね、見たいなということで、変な時間にね、寝て起きてるんですよね。なので、ちょっと夜でね、迷惑になっちゃうんで、ちょっと声控えめかつ、ね、頭もね、ぼーっとしてるという、劣悪な環境ではありますが、動画はね、撮っていきたいと思います。でも、クライマックスなんだよね。クライマックス。めちゃくちゃクライマックスで、もう楽しみなんでね、他のゲームをちょっとするっていうのもなんかなと思って、今はね、ちょっとこれを、がっつりね、やっていきたいんだよね。さあ、とりあえず階段を上がっていって、なんか歯車、なんだ？これは、これだね。ペラペラ、くるくるになって、ここだね。オッケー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 。で、うわ、これだ。これちょっと覚えよう。ね、前回あってね、この星の模様というかね、どこがオンでどこがオフかっていうのを覚えないといけないんだ。よいしょ。間違えて押しちゃった。間違えて押しちゃった。まあでもこれは分かってたね。さっきのところ、ですね。左から行こうか。1、3、4、6。1、3、4、6ですね。1、3、4、6でオンになってるんで、1、3、4、6で覚えました。なので、これで、あそこのスイッチを押すということですね。で、ちょっと敵がいたから、先に倒したいかも。1、3、4、6。1、3、4、6、1、3、4、6と言いながら、敵を倒すのはありかもしんない。1、3、4、6、1、3、4、6。ちょっとこれ解除して、先にちょっと敵を倒しちゃおうか。さあ、OK だね。1、ジャンプか。1、3、4、6。さあ、これで、多分反対側の部屋の、なんか、観覧車みたいなところが多分ね、くるくる回るんだと思う。これで多分エネルギーが供給されて、あ、そうだね、歯車が回り始めますわよ、と。で、あ、そうだね、やっぱそうだね、ここがぐるぐる回るようになって、渡れるようになりますよ、と。前回これの下のところで鍵をゲットしたんですよね。OK、じゃあこれで戻りましょうか。これで、ぐるっとなって、よいしょ。頑張れ、OK。これでくるくるくるとなって、よいしょよいしょよいしょと。で、解除して、ここからは、まあ普通にジャンプしていけば、ヨッシーじゃなくても届くよね、多分ね。ヨッシーじゃなくても届くと思うんで、よいしょ。まだなんかボス戦とか挟むのかな？もう結構ラスボス付近まで来てるとは思うんだけどね、正直ね。で、そうそう、ここに鍵があって、この上が行けなかったところだ。あ、いいね。これ見逃せなかった。ああ、緊急キノコ落ちちゃった。緊急キノコはガチ欲しいぞ、普通に。取りに行くわ。緊急キノコだよね。ただ、アイテムはいっぱいなんで、まあね、緊急キノコなんていっちゃん強いからね、正直ね。まあ、このキノコ、まあ、デカデカドリンクか、いらないかな。デカデカドリンクはいらないかな。結局やっぱ回復アイテムを使うなら回復アイテムになってくると思うんだよな。アイテムって一旦消費するからさ。だったら攻撃した方がいいなってなっちゃうけど、どうしてもアイテムを使いたい時って、まあよっぽどの回復力、回復が必要な時だと思うんで、回復に振っておきますよと。さあで降りていってもう次の扉か。次の扉。この曲かっこいいね。ででででででん。ででででででんになってるよね。これは、クラウダーですね、おそらくね。クラウダーで、ペロリンチョすると。
ベローンとオッケー受けて、このハンマーはねじってボンで、よいしょー。さあでこれはなんだい、はい、1コインそんな、なんでわざわざあるんだ、なんか意味信じない、1コインしかもらえないやつがわざわざここに置いてる意味ってなんだ、なんだイベントが始まる、あーただペラペラなだけか、距離感がむずいからねこれね、距離感がむずいから、よい、オッケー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 、遠近感がむずいんだよねこのゲームはね、基本的には 2D なんだけど 3D になってるんで、見た目は 3D だけど動かし方は 2D、 いや違うな、 3D ではあるのか、そのキャメラがあれなんでね、動かないからね、でこれでこれ絶対なんか奥にあるでしょ、なんもないわけはない、あーアイテムあるけど、でもアイテムもうもらっても困る、おー、いやアイテムもらってももうそう困るんだよな、もう、まあ、緊急キノコは取りに行くの全然ありですね、正直緊急キノコはあり、まあ、ちょっとチートだけどね、もうこんなに持ってたらこんなに持ってたら、持ってていいのかっていうのは正直ちょっとあるけど、もうずるいもんな普通に、はい、ちょっと奥のアイテムはね、なんか若干取るの難しかったんで、飛ばしてね、次に行きたいと思います。まあ、星降らせるやつと、あと緊急キノコなんで、まあまあ飛ばしてもね、必須アイテムではないので。で、待ってね。これね、今、そう、バッチでね、フラワーデールを外してるから、ちょっと雑魚戦がきついんだよな。フラワーが全然回復されないから。だからちょっとフラワーデールつけようかな。3でしょ?何を変えればいいんだろう。連続ジャンプ。ハートフェール。フラワーフェール。3で変えられるものちょうど。連続ジャンプはまあ、いやでも急にボス戦になるケースも考えられるからな。トゲ、いやでもトゲヨガードは普通に必要だしな。いやあんまないな、変えられるもの。しょうがない。まあ、いっか。メープルシロップが2つあるんで。これでなんとかしてくれっていう感じか。これでなんとかしてくださいということですか。さあ、奥にスイッチがあるね。これを押すと多分、あそこが出るって話か。ただ時間差なんだよね。いや、これでも急ぐしかないのかもしんないね。もしかしたら。うん、急ぐっていう話だな、これ。サイズ的にヨッシーじゃなくてもいいのかな。まあ、これで、ヨッシーは確か早いから、こうじゃない?ヨッシーは速度が速いんですよ。オーケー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 、ベルオーケー。これで、鍵が手に入るんだ。そうだね。オーケーオーケー、宮殿の鍵で、奥にね、扉があったんですよ、奥に。さっきの紙飛行機のところの奥に扉があったんで、それでゲットするっていう感じだね。これさ、このアイテム取れないかな?これの奥のキラキラ落とし普通に欲しいんだよな。キラキラ落とし普通に欲しい。で、その奥に、さらにその奥に扉があったんですよね。キラキラ落とし欲しいんだけど、まあ、キャンセルすればいいから最悪。紙飛行機を。あ、最悪。いや、もういいや。諦めよう。諦めて行こうか。一番奥のところまで行こう。そう、途中のところがね、絶妙な高さでね、ちょっと僕にはむずいんだよな。特にこの紙飛行機ね、めちゃくちゃ苦手なんで僕ね。なので、もう奥まで行っちゃいます。オッケーオッケー。奥まで行くのは簡単なんだけど、途中で降りるのがちょっとむずいんだよね、僕にとっては。さあ、宮殿の鍵を開けて、さらに奥に進みます。いや、そろそろもう来そうだけどな、結構長い。あ、来た。いや、これ最終回なんじゃないか、ガチで。お、なんだ。むっちゃ怪しいな。むっちゃ怪しいけどなんもないか。いや、これ絶対最終回でしょ。控えの間だよ。おい。いや、いらねえな。失礼だけど。失礼な話だけど、いらないな。いや、なんかでも意味があるのかな?アイテムが、ここに来て置かれているというのは。ウルトラキノコ嬉しい。アイテムはちょこちょこ使ってるから、不足してる。うわ!もういよいよだ。ロイヤルゼリー。
何か捨てるとしたら、まあ、ファイヤーだね。ファイヤーフラワーは別に、いらないんで捨てて、でも、いよいよここで、あれでしょ？セーブポイントと、あれだもんね。ボスか。ラスボスだね、多分ね。このタイミングだと。選抜誰でいこうかな。いやでも結局この子なんだよな。考える必要なくこの子なんだよな。オッケー。これで、セーブしていきましょうか。ちょっと今ね、撮影的にいい状況ではないけど、さすがにもう行くしかないでしょ、ここまで来たらね。終わるにもあまりには早すぎるんで。さあ来ましたよ。ピーチ姫がいるんでしょ？ピーチ姫と、ペケダー軍団のトップが。なんだか嫌な感じがする部屋ね。ここは一体。いや、ここに絶対なんかあるよ。元気のかけら。ないか、まあ、そんな、こんなところに仕掛けないか、わざわざね。行きましょうか。ははははは。来た、そうだよな。はじめまして、マリオくん。この子とは戦ったことないもんね。お前には一度会いたいと思っていたよ。ピーチ姫がいない。こいつが敵の親玉？はは、その通り。私は秘密組織、メガバッテンの総統、バツガルフだ。しかし、お前たちには感謝をせねばならんな。なんだ？あ、集めたからな。扉を開けれるようにしたから。え、じゃあこの子は本当に、スターストーンなしで勝手に入れたんだ。そういうことだよね。後から来て前に、いやでもそっか、影の人たちもいるから、後から来て全然前にいる可能性もあるか。なぜならば、お前たちは我々が探していたスターストーンを全て揃えてくれたのだから。え？じゃあ最後に月で手に入れたあのスターストーンは？ははは、今頃気づいたか。我々がもう一度、お前らからスターストーンを奪い返すよりも、いっそのことお前らに最後のスターストーンを渡して、あの千年の扉を開けさせ。ここまで持ってきてもらった方が早いと考えていたのでね。なるほどね。だからわざと閉じて間抜けな部下にスターストーンを任せたというわけだ。うわぁ、じゃあペケダーはもう、分かった上で犠牲にしたんだ。もっともペケダーはそんなことは全く知らなかっただろうがな。ちょっとあれだね。意外と部下思いだと思ってたけど、部下思いじゃなかったね。つまりお前らが月で我が部下に勝っても負けても、スターストーンは私の思い通りになったというわけだ。さて、影三人組がもう少しお前たちを足止めしてくれると思っていたのだが、それさえもろくにできぬとはやはり、奴らも何の役にも立たぬクズともだったようだな。あー、なんか、結構ね、あんまりこう怒鳴ったりとか怒ったりしないいい上司かと思ったけど、そうじゃなかったわ。こうなれば私が直接お前たちを葬り去るとするか。気をつけてマリオ、なんだかこいつはやばい感じがするわ。お前たちを始末すれば、私が伝説の宝を手にするのを邪魔するのは誰もいなくなる。私が世界を支配するのだ。絶対に負けられないわ。さあ行くぞ。いやでもここで勝つわけなくないここで急に戦って勝つわけなくない。負け夢なんじゃないかな。違う？邪魔をするものはここで排除してくれる。私の力を思い知るがいい。さあなんだ、力を貯めて。うわー、なんかめんどくさそうなロボット。バリア。うわー、あれが欲しかったね。いや、だからあれだよ。あのアイテムだったんだよ。だからこそ。ファイヤー、ファイヤー。全体攻撃技が欲しかったんでしょう、おそらく。そういうことか。捨ててしまったよ。次々ジャンプ。まあ、これで行くしかないよね、多分ね。よいしょ、よいしょ。よいしょ。いや、難しい。あ、割れた割れた。割れました。じゃあ、これは。応援ケースでいいんじゃない？これむずいよな、ちょっと。これちょっとむずいんだよな、普通に。オッケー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 。さあ、これで、後ろのやつを倒すよりも、どうなんだろう。後ろのやつ倒した方がいいのかな？バツバリアンとかを先に倒しちゃった方がいいのかな。でも、どうせなんかまた出してきそうな気がするけど、まあ一旦次々ジャンプで、しっかりとやっておこう。これでどう出る？これ当てたいな。はい、そこ！あ、ダメか。
いってー、普通に攻撃してきた。いや、でこれが揃ったらあれなんだ、揃ったらやられちゃうっていう話なんだね、おそらくね。あ、バリアを張られちゃうって話なんだね。うん、じゃあ全体攻撃技は誰か持ってたらそれで話は済むんだけど、そうじゃないから、まあ防御力とかも含めてもここで普通に仕掛けに行ってもいいかも。スペシャル技で、ムキムキバディにして、ね、ムキムキバディにして防御力も上げよう。その方がいいよ、絶対。で、これがちょっと頭がぼーっとしてるから、ちょっと遅そう。ちょっと遅そうなんだよな。できればオレンジとかを増やしていきたいのはあるんだけど、ちょっと頭もぼーっとしてるってどうなるかというところ。オッケーオッケー、どうだい？まあ、攻撃が3で防御が4か。防御あった方がね、HP の管理が楽になるんで。さあ、これで、全体攻撃技がね、空中に浮いてる全体攻撃技、ヨッシーはあるけど、FP の消費がすげえ激しいんだよね。だこの子は、まあ、連続頭突きは敵を連続だよね。一人の敵に対してだから、ここはやっぱり、応援キスで行くしかないのかな。応援キスでお願いしますよと。OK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 。で、これで次々ジャンプで、まあ、相手にバリアを張らせない立ち回りでいいと思うんだよな。バリア張ってたら、肝心な時にダメージ与えられないかなと思うんで、これで、まあ、それか、うん、そうだね。まあ、次々ジャンプだな。次々ジャンプで、しっかりと、しっかりと、しっかりと、OKOKOK、バリ OK。お、で、あー、弾かれるか。で、ここガードしたいね。オッケー、ナイスガード。ナイスガード、素晴らしかったな、今のガードは。はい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 。で、ここも次々ジャンプでオッケー。次々ジャンプで、ひっぺがして、ひっぺがして、ひっぺがして、で、応援キスからの連続ですね。いや、でも FP の消費がすんごい激しいね。FP の消費がすごい激しいな。なんかこの戦い方もなんかいい、仲間と戦ってる気がしないんだよな。結局全部マリオで、全部マリオで言ってるだけど、マリオの技が一番強いんだもんな。これで連続ジャンプ。連続、連続、連続、連続。オッケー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 。悪くないっす、悪くないっす。ねえ、さすがに、これまで私の邪魔をしてきただけのことはあるな。だがそれもおしまいだ。なんだ？ん？どうなった？直接攻撃をすると仕返す。はあ？そんなんずるい。そんなんずるいじゃんね。直接、間接的な攻撃だったらいいっていうことか。ハンマー投げ入れとかだったらいいってことかな。これは当たんないから、ウルトラハンマー、回転ハンマー、うわー、ここちょっとしんどいとこっすね。普通に直接攻撃はダメ。直接攻撃じゃない人って誰がいるんだろう。ヨッシーの、バリアは張らせたくないから、まあ普通にジャンプで倒すじゃあこれね。まあ要はこの子を倒す分には全然いいでしょ。この子を倒す分には、いやでももったいない、めっちゃもったいないんだよ。めっちゃもったいないけど、でもしょうがないんだよな。ここで入れ替えて攻撃することはできるんですけど、でもどの道爆弾、うーん、そうだよな。あんまりFP がもうあと3しかないから、まあそういう意味では FP 回復にするか。すげえもったいないけどね、攻撃力が上がってる中、もったいないけど、1個だったらバリアは張れない。いや、2個で張れるのかな。いや、じゃあここは倒しとかないといけないか。
ここは倒しとかないといけないのかな。はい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 。ふん、お前に私の邪魔はさせぬ。これでも食らうがいい。あー、ガードできない。で、取れちゃったか。取れてしまう。いやー、どうしよっかなー。 FP、 どこで FP を回復するかなんだよな。まあでもここはもう一旦、ここ耐えの時間だと思うんだよな、普通に。ここね、多分耐えの時間ですね。なので、ここも耐えよう。ここはしっかり耐える。さあこれで、いや、ずっとこれ余計、いや、めっちゃめんどくさいな。でも一ターンだったからすぐなんか消費、あ、そっかそっか、新しく余計余計にしたっていう話か。いやー、これはなかなかのめんどくささだな。次ジャンプで途中でかわされたら嫌だけど、当たれば嬉しい。 OK であれば、ここで FP 回復をちょっと挟むか。 FP 回復、まあどっちも回復できたら一番嬉しいけど、あんまりいいのがないよな。キノコ炒めはちょっとしか回復しない。これガチでいらないな。まあこれはありじゃない。うん、これにしよう。これでマリオの HP もしっかり管理しとかないと、マリオ死んじゃったら。いやでもマリオはいいんだ。緊急キノコで回復できるから別にいっちゃいいな。今結構不死身の状態なんだよな、マリオは。マリオは今結構不死身の状態になってるんですよね。これどうしよっかな。いや、まあここは普通に次々ジャンプでいいな。ここ全然攻めるタイミングじゃないですね。OKOKOK、これでいい、これでいい、これでいい。全然これでよくて。で、この子回復させないとちょっときつい。この子死んじゃったらもう、あれなんで、回復させるでいいと思う。ウルトラキノコはちょっとまだ置いときたいよな、正直。ボス戦のためにね。それで言うと、まあ、このキノコ炒め。キノコ炒めで気持ち程度。相手のこの必殺技みたいなやつがすげえめんどくさいな。なんか自分の優位な状況にするみたいな。むぐ、おのれ。うわー、ガードできない。あ、でもここに来て、ここに来てですよ。これ、石。ああ、遅かったか。なんか石投げてきたんで倒して。あ、待ってね。ちょっと待ってね。部屋熱くなってきたから、ちょっとクーラーつけてるわ。さあ、OK ですよ。で、まあ、ここも次々ジャンプで、一旦いいかな。次々ジャンプで、まあ、バリアをそんな離せないメリットがあるのかどうか、ちょっとよくわかんないけど、うわ、ビンゴ当てて、これフラワーポイント回復かな。当たった、やった、ビンゴマックスになった。それだけか。まあまあでもいいわ。FP 満タンになったのはまあまあ嬉しい。で、ここでマリオに譲るかどうかだな。ムキムキにするのはありだから、マリオに譲ろっかな。ね。マリオに譲って、スターのやつ使おう。FP 消費じゃないから、スターのやつはね。OKOK。いや、これガチ強いな。しかも本人も連続頭突きとか普通に、ダメージ与える技は持ってるのがまた強い。で、防御力をまあ上げとけば結構いいですよと。他はなんかあんのかな？画面を切り裂き全ての時にすごいダメージ。まあ、これもちょっと使ってみたいっちゃ使ってみたいけど、まあ、一旦ムキムキバディで。これ3で使えるからね。3で使えるんでめちゃくちゃいいですよと。攻撃4にしたいな。まあでも防御の方が大事か。知らないことが大事だからな。今回ちょっとあれだな、やりにくいな。
オッケーオッケー。まあまあ、だいたいいつもあれだな。4-3-4だな。攻撃3で防御4だな。さあ、これで、攻撃力をパワーアップさせておいて、さあ、来い。避けるやつか。いや、これ嫌なんだよな、避けるやつ。この避け避け状態、ガチで嫌だ。めちゃくちゃ嫌です。空き缶投げられそうだから倒しといて、いやー、ここをしっかり当てたいけどなー。なんかスペシャル技でいいのあるか？囲んでポン。囲んでポンって火力の上昇には多分あんま関係ないよな。だから、まあここは、当たることを祈って、次々ジャンプですね。オッケーオッケー、当たったのは嬉しい。で、ここは、連続頭突きもあるけど、まあ、マリオに譲って、マリオに譲って、連続ジャンプでいいんじゃないかな。マリオの連続ジャンプの方が多分強いんで、これで当たることを祈って連続ジャンプ。いやー、くそー、悔しいね。これがなかなかうまくいかないな。なんだ、いって、うわー、動けなくなっちゃった。これはなかなかしんどいな。次々ジャンプ、一旦動けないのか。当たれ。うわー、くそー、一個処理できなかったな。いやー、ガードできない。いやー、炎状態にもなった。なかなか苦しい状況。いってー。あー、大丈夫か。攻撃受けない。ねえ、取れちゃったね。で、3つになる。まあ、ここは次々ジャンプっすね。次々ジャンプで、しっかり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 。相手の防御力高いな。ああ、氷とかそういうのは効かないよな。いや、これファイヤー状態になってるから、この辺りで入れ替えてもいいな。なんか良さそうな人いるかな。チェンジはありで、まあ、吉玉かバレルになってくるよな。のこ太郎は、地面の敵に攻撃を当てることができないから、ちょっと微妙なんだよね。それで言うと、バレルはまあ当たるっちゃ当たるね。バレルは当たるっちゃ当たる。バレルの爆弾に任せちゃうのはありっちゃありだな。これ、あれだな、うっとうしいな。敵、観客が敵だらけだからか。だから邪魔ばっかりするのか。まあそれで言うと回復、回復するか。いや、でも回復はちょっともったいないよな。うん、やっぱりチェンジして、まあ一旦吉玉でいいか。一旦吉玉、一旦吉玉のヒップドロップでいたね。これもういつでもノーリスクで変えられるんで、仲間ボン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 変えることも別に全然できるから。え、倒した？あっさりだな。まあまあ、でもそんなもんでしょ。これ第2形態が絶対あるから。あ、頭ひび入った。うー、くそ。あ、よかったよかったよかった。倒した倒した。レベルは上がんないかな。レベルは上がんないか。まあまあまあ、上がんないな。そう簡単にはね。ただ勝ちました。バリーナイスだ。ぐぐぐ、思ったよりもやるな。しかし、抜かりはない。こうなることも予測していた。まあ、そうだね。そりゃそうだよなと。え？あれを見るがいい。あ、ピーチ姫！あ、バリア張られてる。ピーチ姫だな。ここが、なんでピーチ姫なのかっていうことだよね。ここは？やっと再会なんだよね。マリオ！ピーチ姫？
お前たちが少しでもそこを動けばあの女の命はないぞ。うわ、人質だ。なんて卑怯な。これでも食らえ。いやー、え、死んだ。あ、死んだ。マリオそれもう一度だ。ちょっと待って、ひどくない？やりすぎやりすぎ。ちょっとやりすぎだって。マリオ、どうしよう。ゴンザレス、あいつを攻撃しない限り俺たちがやられてしまう。あ、やるかじゃあやるかねえ。スターストーンが何とかしてくれるんじゃない？ドラゴンボールみたいに復活させられるんじゃない？7つ集めたら願い事を1つ叶えてくれるみたいな。いっちゃういっちゃう、もう。お前、私に歯向かう気か。 B チームはどうなってもいいというのだな。よし、それでは。あ、よかったダメかと思った。なんか起きたぞ。なんだ。うわー、いや、クッパじゃない。消えたそうだよ。だってこの子がちょうど扉に行くんだって話をしてたもん。ぐむむむむ、共闘になるんだ、じゃあ。ナイス、クッパ。クッパ。うぬー、びっくりしたぞ。まさか落っこちてしまうとは。クッパ様、大丈夫でございますか？ここで再会。戦わないよね。うわ、なんでマリオがこんなところに。しかも PG 面までおりますね。なんだかわかるのか、これはまたとないチャンスであるな。マリオ、お前を倒してピーチ姫とスターストーンは我が輩がいただくとしよう。え、連戦なんてこった。まさかクッパまでやってくるなんて。ガハハ、ボロボロマリオなんぞ我が輩の敵ではない。今日こそコテンパンにやっつけてくれるわ。いやー、連戦かくっそ、クッパ助けに来てくれたと思ったら連戦になる。しかもカメックババもいるし、やはり物語の最後は我が輩でなければな。さあ、さっさとマリオをやっつけて、ピーチを我が輩の手に。マリオよ、お主もこれでおしまいじゃ。シャッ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 。いやー、そうですか。ですね、どうしようかな。まあ、クッパをや、まあでもカメックババがめっちゃめんどくさいことしてきそうな気はするよね。だから、これひっくり返して、いやでもそっか、もうあの子は限界だよね。忘れた、クリスチーヌか。てかそう、これ知らなかったけどひっくり返せるんだよ、順番順番ひっくり返せるの知らなかった、ずっと。でですね、どうしようかな。まあひっくり返さなくていいな。じゃあもう後ろが多分ね、めんどくさいことをしてくる。クッパは多分脳筋だと思うんですよ。めっちゃ脳筋だと思う。だから、このカメックババを全力で潰しに行くという、そういうプランニングでいきましょうか。カメックババ。あ、失敗した。最悪。あ、落ちた。落ちましたねと。で、飲み込む。クッパを飲み込むってすごいよな。ペローンと飲み込んで、ボーンと。カメックババを倒すという作戦だけど、FP がもうないな。いやーん、いや、やばい、やめろ。ガハハ、我が輩は今日も絶好調だ。クッパ様、このままゴーゴーですじゃ。いや、ぶねえガチ危ない。ガチで危なかった。ここは、マリオの方で回復でいいな。ただ、全体的にいろいろ回復したいから、超元気は5ポイントも使うのか。まあ、毒を回復する必要ないから、元気元気。いや、でも元気元気って回復量がしょぼいんだよな。FP の回復はできるけど。だから、ここはもう普通にアイテムを使おう。アイテムを使って、タンコブいいな。FP15。いや、でもタンコブなんてもっと、重要な局面に置いとくべきだよな。だから、まだラスボスしないだろうからね。ウルトラキノコ。ウルトラキノコっすね。ウルトラキノコを使って回復。そう。タンクボはね、FP も回復できるからね。もっと取ってこればよかったな。あの島に行けば多分全然もらえただろうからね。で、飲み込み。この飲み込みはね、全体攻撃というか、二人の、二人に、うわ！
タイミング失敗したんだ多分。やっべー、タイミング失敗は一番痛いね。やばい、敵が多すぎてもうみんな石投げようとしてる。さあでですね、もうどうにもならんくなっちゃったな。 FP がなくなっちゃった。あー、そうなってくると、FP 回復させるのは全然ありだよ、アイテムで。ロイヤルゼリーじゃなくてメープルシロップでいい。メープルシロップで FP を回復します。そう、元気元気はね、10も回復しない、多分ね5とか6ぐらいなんだよ回復量ってね。でこの飲み込みで立ち回っていこう、しっかりこう OK、 これをしっかり当てていくといずれ倒せるでしょ。よいしょ、ガードナイス。でカメックバーの攻撃はゆっくりだから、なんだ、攻撃が当たらなくなったか、やばい。ああ、よかった。直してくれるだけか。どっか行ったぞ。ああ、で、宙に浮いたか。魔法の杖があることによってめんどくさいことが起きそうな気はするけど、現状何もすることができないから、ここはもうガッツシガッツシで立ち回っていくしかないですよ、と。で、それで言うと、あれなんだよな。通常技はちょっと、この子弱いから、そう、この子ね、通常技は弱いというか、あれなんだよな、クッパに対してヒップドロップは当たらないから、トゲがあるからね。だからダメだと思うんだよね。それで言うと、今ここは、一旦入れ替えて、飲み込めないからね、飲み込んでも後ろに当たらないから、今は別の子にやってもらうのが多分得策で、まあ、それで言うとバレルでいいんじゃない？バレルの、これまた戻せるの？お、結構チートだな。結構なチートだな、これ。結構なチートっすね。で、スペシャル技で、これでもうムキムキにしちゃおう。ね。ムキムキバディで、まあ、防御力とかも上げつつね。クッパの技も強力なんで、で、クッパ単体にダメージをぶち込んでいくという、そういう作戦でいきましょうか。オッケーオッケーオッケー、3、4ね。まあ、もっと本当は早くできるんだろうけどね。僕の連打力が遅すぎて。さあ、これでアップアップにして。で、これで爆発でいいんじゃないかな。ドーン！あ、そんなダメージ入んないな。急ダメージか。防御力が高いのかな。いや、2だ。防御力上がってるからね。素晴らしい。うわ、これはビリビリか。まあいいや、直接触れないから、現状ね。現状直接触れないんで、OK。で、ここから連続ジャンプで、ガッツシガッツシのダメージを与えて、OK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 。いいっす、いいっす、いいっす。ガッツシガッツシのダメージを与えて、で、このも爆発で、よいしょ、オッケーオッケーオッケー、クッパにガンガンダメージを与えていくと、今はね。あ、霧も来た、いいね。味方してるよ。天が味方してる状態。うぬ、さすがマリオ、なかなかやりよるな。あー、毒か。はい、なるほどね。毒ですか。いや、でもここのターンはちょっと耐えよう、頑張って。ここのターンは耐えるでいいと思う。ダメージ当たるけど、次々ジャンプでいいんじゃないかな。いや、まあ、あえて今ここで当てる必要はないから、連続ジャンプでこの子だけをやりに行こう。オッケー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 。倒した？やった、倒した、グヌー。もうダメなのだ。カメックババよ、あとは任せたんだ。任せられた。カメックババが任せられた。で、これは当たんないよね。当たんないから、作戦で入れ替えて、まあ吉玉でいいんじゃないね。吉玉でに入れ替えて、
あ、さすがに攻撃上昇とかのステータスはあれなんだね、引き継がれないんだね。この子はノコノコでコインを投げようとしてるからよくて、ヒップドロップ、ヒップドロップで当てるけど、多分痺れちゃうよね。まあ痺れちゃうけど、痺れちゃうってかダメージ受けちゃうけど、まあまあそんなすごいダメージ入んないでしょ。痛え。1ダメージだよね、食らったの。うわぁ、一人でなんとかしようとしてる。この子一人でなんとかしようとしてるわ。さあ、もぎ取れて、ちょ、アイテムがめんどくさいな、これ。マジ遅延だもんな、ただの。時間がどんどん長くなっていくだけ。さあ、じゃあこれで、あとはもう、いけると思うんだけどな。いけない？なんとかならないですか、このまま。このままゴリ押しでなんとかならないですかと。どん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 、どうだい？倒れないか。なんだ？回復か。いや、もう回復を全然やってくれたのは全然正直いいな。それ以上にダメージ与えられるからね。さあ、ここでいよいよ。OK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 。いよいよ攻撃、毒が取れましたね。毒が取れた。で、FP はなくなったけども、これは多分もう普通の技のゴリ押しで勝てると思うんだよな。全然勝てると思いません。全然勝てる、全然勝てる。OKOK、ベリーナイスー。うひゃーすごい声出すな。断末魔がすごいな。レベル上がったかな ?30 か、経験値。ギリギリ上がらないね。次どうしよっかな。体力30になったから、体力はそんな困らないね、正直ね。まあ大体味方も30だから、それぐらいには回復しないといけないから、バトルポイントに振ってもいいかも。ぐぬ、いや、FP に振るのもありだな、正直。まさか我が輩が負けるなんて。危なかったぜ。FP ちょっと回復しないといけない局面出てきたもんね。でもこれで一件落着だな。早くピーチ姫を助けてやろうぜ。どうした？あ、いないんだ。あれ、バツハガルフがいないぜ。キャー！どこだ？どこに行ったんだ？ピーチ姫の声だ。さらに奥に扉があったんだ。なるほどねー。こんにちは。無牛、無牛、かわいい。無牛、かわいいな。踏みつけられないの？踏みつけられないか。さあ、じゃあ、ちょっとここは怪しいけど、なんかありそうじゃない？なんもないか。めっちゃなんかありそうだったけどね。さあ、じゃあ、次に進みましょうか。次に進みましょう。そうだよな。まだそんな簡単に。最下層か。ウルトラキノコ。まあ、ここは回復していい。まだボス戦じゃないね。さすがにね。ラスボス戦ではないよね。でも、ここからなんか、謎解きがあるようには思えないけど、セーブポイントないの？セーブポイント。後ろにあったっけ？セーブポイント。あ、ここにあるのか。焦ったわ。普通にこのまま行っちゃうのかと思った。ローヤルゼリー。アイテムは結構使ったから。さあ、ということで、今日はね、ここで終わりたいと思います。次回多分いよいよ最終回になるんじゃない？この感じだとね。おそらくこの奥で、最後にピーチ姫を救うためのラスボス戦があるんじゃないかなと勝手に予想してますが、楽しみだね。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。